ん、あれは。おかえり。ただいま。ベカベカ。サトシたちに会いたいっていうお客さんが来てるんだ。ん、サトシと星雲、それからリリアも。私もですか。お母様、リリエ。お母様ってリリエの、久しぶりね。いい子にしてた。いい子ってジェームズにわがまま言ってない。恥ずかしいです、お母様。もう照れちゃって、ついこの前まで赤ちゃんだったくせに。ついこの前じゃありません。ゴン、リリエ、あなたポケモンに触れるようになったのね。いい子いい子。恥ずかしいって言ってるのに。シロンはリリエが卵から育てたのと。卵から？私の赤ちゃんが。赤ちゃんじゃないってば。もうお母様はいつでも私の気持ちを考えず、自分の気持ちばっかり押し付けるんだから。そんなつもりは。ピッピのことだって。ピッピ、私の留守中にピッピをピクシーに進化させちゃったことがあったでしょ、月の石で。ええ、私はピッピのまま育てたかったのに、お母様はちっとも聞いてくれなくて。だってあの子は私のポケモンだし、それにピッピの方がいいっていうあなたの理由が可愛いからって、非論理的で。私にとっては論理的結論に基づいた理由だったのです。リリエってお母さんと一緒だと元気いいんだな。確かに。それによく似てるのと、髪の色や。まっすぐなところ。バーネット博士？図鑑にフォルムチェンジしたのね。知っててくれて光栄だわ。朝のニュースで見たのと。紹介するよ。バーネット博士だ。彼女はリリエのお母さん、ルザミーネさんが代表を務めるエーテル財団の研究に参加してるんだ。ルザミーネです。よろしくね、サトシ君。こちらはうちの財団の職員、ビッケとザオボー。アローラー、ポケモン保護活動を担当しておりますビッケです。よろしくね。研究部門のチーフを務めておりますザオボーです。早速だけど星雲ちゃんに会わせてもらえるかしら。